はい、どうも皆さんこんにちは。というわけで今から東京から石川県にナビなしで行きたいと思います。ナビで行くよ。ナビあれで行くよ。あれナビ貸しちゃうの、すぐ貸しちゃうじゃん。インドの修行僧じゃないんだから。千万で死んじゃうわ。かわいくない。うおーパンツリー、あパンツだ、あかれ僕ら。こんな感じに今なってます。近いなね、そう、これ見えるかな、これどこに行くかみたいな、ランダムでね。そうだからこう日本地図にもうだから点々と蜂蜜をこう塗って、おもんがちゃんがそこペロッチョしたところにもう行こうと、そうということです。で一度行った場所とかは外してますね、うん、あまあそうですね。あとまあ物理的に行けない場所は外してますね、うん、まあね、うん、そうだね、まあ、あとは冬かもしれない、雪が危ないっていうのもあるし、そうあとまあ個人的に行きたくないなって場所も外してますし、うん、あと特に興味もないとかとこも外してます、うん、はい、大体じゃない。本日は晴天なりということで今からね、あ初心者っぽいな。本当だ、絶対お父さんじゃね。今から、金沢市石川県ですね、向かいたいと思います。彼はねなんか前と比べて10キロぐらい痩せたらしいですけど、出しといてね、ここに。あ出しますけど、本当に10キロも痩せた。痩せた10キロ以上痩せた。140から130。一緒で何にも悪くない。違うか、ナッツとか、うん、そうだ、質は高いけど糖質が入ってないもの、うん、はいはいはい、サキイカとか、サキイカっていうか当たり目とかね、うん、じゃあちょっととりあえず一ネームにするから、着いたら起こしてもらって。こらこら、え、だって眠らずの旅よ。眠らず、そうよ、不眠と書いて、それはきついよ。殺さずと書いて殺さず、不眠と書いて眠らず。本がいたら今いるんじゃない。あ、いたか。あ、こっちよ、こっちよ。あ、ここ、あそこだ。うわ、この間、最後の晩餐、あなた何食べたいの。そういえば大喜利とかじゃなくて、なんだろう、ガムボールかな。使いってるね。なんだっけ、ともくん、その髪型でさ、スーパー銭湯かなんか行ったらさ、視線を感じると思ったら子供たちがずっと見ててさ、そう女だと、おばちゃんだと思われたのよ。そう10歳ぐらいの友達 4,5 人ぐらいがこうじっと見てて、うん、おばちゃんだと思われてた。そう、ちなみに初めて見る女体だと思われてた。なんで髪伸ばしてんだっけ。え、これ面白いから。なんで伸ばしてるかっていうと、浜崎あゆみのそのアルバムのジャケットが、まあ、乳首隠してるやつがあるんだよね、自分のロン毛を生かして。それやりてえな、ロン毛を生かして。だからか、そっから来たのか。だからか。お腹空いてきちゃったから早くサービスエリア寄りたいな。だって、あ、グミ持ってるわ、グミ食べよ。あ、そうそう、お酒飲まなかったんだけど、ダイエット始めてお酒飲み出すようになったんだ。ダイエットだから糖質制限始めて、うん、そう、僕はそのお酒が好きになっちゃったっていう。すごいよね、全然飲むようになっちゃった。お酒という嫌だな、今さら31で言ってんだよ。本当だよ、もう俺なんかやめようとしてるぐらいだよ。本当に酒なんてさ、だって毎日飲んでるでしょ。って言っちゃえば、いや、この間1年にだから360日ぐらい飲んでるわけよ、うん、きっとね。でもなんかもうその時あるよ、もうちょっとこれやべえな、体やべえなって。どんくらい飲むの1日。お薬の缶を60本です。ねえ、はい、ロシアの人じゃん。そうだよ、あ、そう、ロシアの人。そうだよ、通りでちょっと白人っぽい発言多々あるなと思ったし。スパセイバー。それ誰をイメージしたの、髪は。これ、いや、なんでわかんないの、これ。わかるんだけどさ、カシユカじゃん、絶対。パキュームの完全にそうじゃん、前髪パッツンの黒髪ロングって。カシユカしかないじゃん。カシユカ、カシユカだよ、カシユカなの、それ。アニメって全然ハマんないんだよね。もう好きになりたいって思い気持ちはあるんだけどさ、うん、見ようと思ってさ、うん、途中で絶対やめちゃうんだね、うん、それこそバッ見たけどさ、なんかこうテンポ悪くないっていうかさ。いや、アニメって全部そうだよ。そう、で自分のペースでこうパッパってさ、うん、もう特に、まあ、バギなんかな、次のお話知ってるからね、なんかなんかもう早せえよっていうかさ、全然神アニメじゃない。神アニメ、カニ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 アニメ、
カニアニメは言える。カミアニメだから難しいよ。早口言葉のカミアニメを言えない。カミアニメね。カミアニメそうを10回言えるかどうかっていうのはちょっと彼がやってくれるんで。カミアニメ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 言えてないね。パンカフェ行こうか。パンカフェ俺が編み出してるとかあるのか。行こう。パンカフェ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 。よし、これを言えるんですよ。すごい。これはもうね、何回も言ってるから。俺もいけるわ。じゃあ壁パク、壁パクでしょ。え、壁パク。オッケー。壁パク。それ言いやすいよね。じゃあ言ってみ。壁パク、パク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 って言ってるよ。パクパクのパク、壁パクって言ってるよ。え、壁パク、壁パク、パクパク。ダメだ、言えない。なにこれ、壁パク、壁パク、壁パク、カンパケ、カンパケ、カンパケ、あー、オッケー、完全パケットのカンパケね。カンパケ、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 言えてた。言えてないよ。カンパケなんて、カンパケに。じゃあカンパケって。カンパケ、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 どこで働いてんだっけ。僕、渋谷。あら、お店の名前。仙台牛タンバル牛の下です。ぜひ皆さん、はい、美味しいから食べに行ってね。あのこれを見たよって方が来ていただければ、お、きれいめなコップで出します。割と目視して、目視できれいめなコップで、それこそなんかハイボール1杯サービスしますとかいいんじゃない。そんな原因がないんだからさ、汚いこと言っちゃう。ハイボール2杯無料で。お、やったね。その代わりその後3杯頼んでください、絶対。そしてすぐ警察にいます、すぐすぐにね。もう酔っちゃって、あと一杯どうしても頼みません。もし、はい、仙台、はい、渋谷の、はい、肉横丁なんで、分かんない、その警察よ、って言いましただけで、はいって。すいません、あれですわ、はい、強盗致死傷です。